青森学習センターの面接授業、白神学、白神の動物と植物を担当しています、弘前大学白神自然環境研究センターの中村武之と申します。この授業では、ユネスコの世界遺産にも登録されている白神山地を実際に訪ねます。現地において、大地の成り立ちやブナ林を中心とした森林が持つ動植物の多様性、人の暮らしなどについて、解説を行います。豊かな自然が残された美しい白神山地の姿を見るだけではなく、外来種の定着や地球温暖化の影響と見られる暖かい地方の昆虫の分布の拡大、生物多様性の減少、ニホンジカやツキノワグマといった野生動物と人との圧力など、近年の自然環境の変化についても紹介します。白神山地の自然を足がかりに、日本列島が本来持っていた豊かな自然について知っていただくとともに、人と自然とのこれからの付き合い方について考えていただける授業にしたいと考えています。自然に関心のある方は、ぜひご参加いただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。